かしこの回タイガース点差を縮めていきます。1回終わって5対1、タイガースが得点しました。2回表に入ります。カープ打順よく1番から始まります。中村がバッターボックスに入ります。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。タイガースビハインドで迎える2回です。さあ里崎さん、立ち上がりを攻められて失点しましたが、まだ序盤ですからここからですよね。まあそうですね、こっからいかに修正していけるかがポイントになりますね。そうですね、まずは自分のペースに持っていきたいところです。これが3球目、高め外れてボール。さあ4球目は何か、引っ張ったレフトに大きな打球、ぐんぐん打球が伸びている、伸びてフェンス直撃、バッターランナーは二塁到達。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー二塁です。二塁牽制、二塁セーフ、送ります。高橋一塁送球します。アウト、ワンアウト、送りバント成功です。ワンアウトランナー三塁です。初球抜けてしまったでしょうか、大きく外れます。さあ2球目は何か、高め際どい球、高めのボール、これはどうだ、一気にセンターへ、サードランナーホームイン、カープ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、6対1になりました。タイガース、もうこれ以上点はやれません。バッターは4番末永、先ほどの打席で先制となるツーベースヒットを放っています。いやー、あのタイムリーは痛かったですよね。はい、里崎さん、ちょっと苦しいピッチングが続いてますね。まあ本来の調子からは程遠い出来だと思いますね。ああなるほど、ベンチはこれをどう判断するかですよね。インサイド落ちました、これはどうか、セカンド取った、セカンドフォースアウト、一塁転送はアウト、ダブルプレー。しかしこの回カープ1点を追加しています。6対1、カープのリード広がっています。2回の裏になります。追いかけるタイガースの攻撃、バッターボックスは6番前川。タイガース点差が離された2回の攻撃です。出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面です。まあ点差が開いてますから、早めに1点でも多く返していくというのが大事ですよね。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。インサイド落ちました、ここもファウルです。際どかったですよね。はい、低めわずかに外れてボール。打ちました、これはサードライナー。バッターは7番に入っている木浪、九里、まずは先頭バッターを打ち取っています。ファウルになります。ボールになります。さあ3球目は何か、インコースへの変化球、ストライクです。追い込まれました、ワンボールツーストライクです。これもファウル、見逃して三振です。ツーアウトになりました。バッターは8番キャッチャーでマスクをかぶっている梅野。ツーアウトランナーありません。
初球ストライク。切れてますよね。はい、変化球が決まっています。ノーボールツーストライク。さあ外してくるのか。3球目打ちました。取ってスリーアウトです。反撃したいタイガースでしたが、ここは三者凡退に終わっています。2回終わって6対1、カープがリードしています。これから3回カープの攻撃です。そしてタイガースはピッチャーが変わります。大竹がマウンド上に上がっています。点差が大きく開いた序盤からの登板となりました。里崎さん、点差を離される展開となってしまいましたね。そうですね、まだ序盤ではあるんですけど、まあ今日はなかなか厳しい戦いになりそうですよね。はい、なんとか耐え忍んでという試合になりそうです。インコース決まった。外への変化球外れました。次が4球目。打ちました。中野アウト、ワンアウトです。打順は6番堂林。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。抑えきれませんでしたね。はい、ワンアウトランナーありません。左中間に大きな打球、ボールはそのままフェンスに直撃。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。見送ってまずはストライクです。打ちました。大竹一塁を送ります。ツーアウトになりました。打席には8番バッター矢野。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いやー、さっきはやられてしまいましたよね。はい、ツーアウトになっています。これは見送っただけになりました。ここはあっという間に追い込んでいます。低め見ました。ボールです。惜しいですね。いいボールでしたけどね。はい、変化球わずかに外れてボール。打ちました。これはどうだ。一塁へ。一塁アウト、スリーアウトです。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。6対1、カープがリードしています。赤星さん、相手に行ってしまった流れを取り戻すために何が必要ですか。まあこういう時ほど攻める気持ちを出してもらいたいですよね。はい、その闘争心というのがキーになってきそうです。初球ストライク。変化球わずかに外れました。
外の球外れています。落ちる球できました。5球目は何で来るか。今の球には手を出しませんでした。ストライクです。フルカウントです。見逃し三振、ワンアウトです。打順はトップに帰って近本、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。九里、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。二球目打ちました。取ってツーアウトです。バッターは2番中野。先ほどのヒットはナイスバッティングでしたよね、バットが触れてますよね。いいスイングしてると思いますね、そうですね。初球打ち、ここは打ち上げています。菊池が掴んで3アウトです。反撃したいタイガースでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3回終了6対1、カープがリードしています。先発の九里がバッターボックスです。まあピッチャーの打席なんで、きっちりアウトを取りたいですね。そうですね。初球ストライク、得意のボールでストライクを取りました。次が2球目、スライダー外れます。高めに持ってきました。ワンボールツーストライクです。打ちました。中野抑えています。ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター中村。先ほどツーベースを打たれたバッターなんで、ここは長打にも気をつけたいですね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。さて今日のタイガースの先発は序盤大量失点で交代した高橋。今日はベンチの期待を裏切ってしまう結果となりました。2球目は何で来るか。低いところへ決めてきました。あっという間にツーストライクです。膝元をつきましたが外れました。4球目は何で来るか。惜しいですね。いいボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。ファウルになります。さあ6球目は何か。打ちました。痛烈、ショートの左抜けました。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。まず際どいコースから入りました。牽制、二塁はセーフ。今のアウトコースの出し入れが良かったですよね。あ、そうですか。低め外れています。
ファウルになります。これが5球目。打ちました。さあどうだ、このフライはどうだ、落ちるか、レフト掴んで2アウト。3番バッター小園、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。抑えきれませんでしたね。はい、2アウトになっています。インサイド落ちました。木浪が抑えて3アウトチェンジです。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。6対1カープがリードしています。タイガース4回裏の攻撃になります。バッターは森下、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。タイガース点差が離された中盤4回の攻撃です。赤星さん、ここは塁に出てつなぎたいところですよね。そうですね、この点差なのでこの回は大事に攻めていきたいですよね。確かにその通りですね。これは手が出ないか、